この町にはどうして石像がたくさんあるのでしょう。しかも鬼気迫る表情のものばかりだな。左右から何か来るぞ。あれはバジリスク。気をつけてください。あれに噛まれると石にされてしまいます。何？それではこの石像は石にされた人間だということか。このままでは我々も石にされてしまいます。何か石化を打ち破るものでもあればよいのだが。こいつらを全て退治するぞ。ここは通してはの者に力を。領地を守れるだけの。あの化け物たちは何者かに操ってかの者の剣となれ。成長を実感します。かの者に力を。かの者を守る盾となれ。
この化け物どもめ。今楽にしてやるぜ。みなぎってきたぜ。強くなったことを実感するな。霊気を集え。行くぞ。私の剣を受けてみるがいい。逃がしはしまっ。